なんかあるんかな、セーブしとこう。よし、先に宝箱を失礼します。中浜札ふんふんふん、確かに綺麗な海女さんやね。綺麗やね。絵巻、神の国を手に入れた。神の国？さすらいの。ちょっとすみません、気になるんで見ます。どこやったっけ。これ神の国。かつて中津国の天空には高間ヶ原という神の国があったという。ほう、誰も知ることも語ることもない遥か昔、古の時代の話だが、わしはその古の国高間ヶ原の伝説を知っておる。ある日わしのもとに一人の男が訪れてきた。彼は私に会うなり、高間ヶ原は滅びたと告げ、わしに高間ヶ原が滅亡に瀕した奇跡を話してくれたのじゃ。彼から聞く話はおよそ信じがたい話だったが、その真摯な瞳には重い説得力があった。だがわしにはここに彼の話を綴る勇気を持ち合わせてはいない。彼の背負った重い宿命を書くにはわしの筆先は軽すぎよう。遥か昔に滅んだという神の国高間ヶ原、今も報われぬ神々の魂を抱いてこの世も漂い続けてるのじゃろうか。空を見上げるときわしはそのことを考えらずにはいられないのじゃいられないのじゃすいません、噛んだ。滅びてんねや神の国。へー、そうなんや。なんか天の道って言ってたし、高間ヶ原行くんかなって思ってたんですけど。てかここ巻物すごいな、すんごいな。あ、すいません、多分これつづらお様やね。話聞こう。つづらお、なんと狼までもがこんなところに迷い込むとは。いよいよ世は混迷してきたと見える。狼よ、そなたも我が越見の前へ説法を聞きに来られたのかな。我が名はつづらお。綺麗やな確かに卑弥呼様の命でこの仙安教の摂政を務める二層だ。そんな登場しなくてもよくない？あと胸元すごいっすよ、ちょっとしてそなたはどのような迷いを持っておられるかな。ボインやっぱ反応すると思ったこれはこれは可愛らしい妖精も一緒だったのかな。おいら一寸ってんだい言っておくが、そのボインに目がくらんだわけじゃないからな。くらんどったやろが。ボインも花出るわ、やめて。しろり、あんた今この都で頭を張ってるって。都は得体の知れない霧に覆われて、海じゃ水流がどうのって物騒な話も聞くのによ。唐の女王様は神殿に雲隠れしてるって言うじゃねえか。街中でも人がバタバタ倒れてってのに。それでも女王様は布団の中で暗閑としてるのかい。そなたたちも両島原に迫る闇の気配を感じてまいったか。信州平原ではあのヤマタノロチが蘇ったものの、勇気のある剣士によって退治されたと言うではないか。ああ、うん、そうやな。その吉凶を言い混じった混沌の波はここ両島原にも押し寄せている。ほう、行かれる水流が海原を荒らし、まがまかしき濃霧は都を冒涜する。今ここ数日でさらにその度合いを増し始めたのだ。ほうほうほう、平和だった中津国はどこへ行ってしまったのだ。なんか難しい話になってきたな。混沌の波がここ数日で度合いを増したって。まさかオロチを退治した時のあの不気味な影。あ、言ってた言ってた、なんか言ってたな。奴らがこの両島原に取り付きやがったんじゃ。これ一瞬とやら何を一人でブツブツ言っておる。へっへっ、聞いて驚くなよ。信州平原でヤマタノオロチを退治したのは、何を隠そうここにおわす狼アマテラス様よ。そやな、確かにちょっとは助力したと思うよ。ちょっとどころちゃうで、あの剣士さんは助力やったもんな。何この狼が。まさかオロチを退治したのはスサノオという剣士だと聞いたが、おいおい、アマテラスも噂回せ回せ、こっちもな苦労してやっとんねん、こっちもまあ確かにとどめを刺したのはあのおっさんだけど、じゃあなとどめ刺したのはあれやけど、そこに至るまでの経緯は全部こいつがやったわ。
でもこの甘こうだって結構頑張ったんだぜ。そうそう、言って言って言って。それがどうしても信じられねえって言うなら、今ここでこの甘こうの通力を見せてやるぜ。何すんの？てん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 。一寸や、通力とやらはいつ見せてくれるのか。ま、待ってろ、今見せてやら。何を見せたらいいのか教えて。おい、甘こう、何でもいいから筆調べをかましてやれって。あ、そうなの？ちょっと待って。ほんなら、風邪ちゃう。燃やしたらあかんし、風邪でも起こす？あ、ほら、やっぱり、今のは。見たかい？これがアマテラス様の通力。その名も神業筆調べよ。筆調べ。なんとも面妙な、しかし確かに恐るべき通力だ。そうだろ？このアマコーにはできないことなんてないのさ。いや、話持ち上げすぎんといて。このものなら我らの願い叶えてくれるかもしれない。何やに？願い？なんだい、そんなにおっぱいがでかいのに何事があるのか？関係ないわ。いや、今のことは忘れてくれ。あの魔除け札を失った今、我にはいかなる手の打ちようもないのだ。魔除け札？なんだい、願い事ってのはよ。いや、その話は忘れてくれ。キリンの追撃を目の当たりにし、願い事をしたいのは山々だが、あの魔除け札を失った今、我には手の打ちようがないのだ。魔除け札？なんかある？さっき手に入れたやつか？違うよな。あ、こっちや。ん？また調べるって言うた。世界中からこの向こうに増えた書物が並んでる。おいら、まともなんて読まねえけど、こいつはなかなか壮観だぜ。確かにな。これすごいよな。待って、奥部屋ある？魔除け札って言ってたよな。ちょっと待って、うーっと刺して。何魔除け札なんかあんのかな。話聞いても全然やったし。あ、開いた。なんか誰や。なんやこの人。え、上にも、え、おだいり様とおひな様や、これ絶対。そうやん。待って。真骨頂やった。お話聞きます。ごめんなさい、いきなり歌い出してる。びっくりした。海深くたゆたしい水の国、幸深く守らんとする水の竜。水の国竜をあがめて太平洋目で、水の竜国を見て太平洋だふう。合ってるかな。おくにさん、これは私のおばあちゃんが教えてくれた歌よ。海で暴れているシュリー様はもともと海の底の国竜宮の神様だったんでって。えっ、乙姫ってこと？ワンコちゃん、聞きたいことある？聞きたいこと。ごめんなさい、ちょっと歌飛ばす。それが話ないんやな。お主らの話を聞かせてくれ。まあ気がらしいに。おい。シシ、あっち行っておれ。こう、お主のような下船の輩の生えたことではないわ。なんという言い方。おやおや、可愛い犬がマロの屋敷に紛れ込んでるじゃな。こっちの方、人の方が何千倍も好きや。どうしたワンコ、お腹でも減っておる、おじゃるか。それとも荒れる両島原を歩いてここへ逃げ込んできたか。まああげるものは何もないが、ゆっくりしていってこれ。お代理様とおひな様やと思うんですけどね。なんか気になるの、これさ、咲かせられんじゃん。あれ、ダメだった。ちょっと待って。あ、せいた。無駄。毒切りなんとかしなあかんってことじゃ。無駄やったよな今。そんなことあんの。せっかく花咲かせられると思ったのにな。それとも行き止まりには一寸先みたいな後ろ。うわ、待って、たたり場やった。どこや、ここどこや、助けてくれ。クリア、落ちた。あ、これやばいな、死んでまう。
ビビった、もう当たり場やった。向こう行ってみようかな、なんかあるかな。あ、ナンバーさん、ここ卑弥呼の屋敷ちゃん。ちょっと待って、切り出てんの、あっちか。ちょっと待って、話聞かせて。我々は卑弥呼様の親衛隊。卑弥呼様はこの先の神殿で都のためにご祈祷を捧げておられる。その間は誰も中に入れるよう仰せつかっているゆえ、犬一匹とてここを取ることはまかりならん。そうなん、眼前に広がるたたり場、悪しき気配が都を積みあるようだが、我ら親衛隊卑弥呼様の指一本振りさせぬ覚悟、我らはどのような妖術にも決して惑わされんぞ。まったく役人てのはどいつも口を揃えて同じことばかり言いやがら。狼様は人間に蹴散らしておっしゃるわけにもいかねえし、もう放っておこうぜ。はあはあはあ、こっちなんかある、もしかしてないかな。開く、開きませんか。行き止まりには針の穴ほどのものがあるって言ってたよな。魔除け札の話も気になるけど、多分卑弥呼に合わなあかんよな、きっと。これ水も戻ってきて、ここ入れる、もしかして入れた。またなんかおだり様みたいなやつがいる。ここ貴族の人だ、なんかいいし、鋼の魂。またなんか言われるのかな。なんか話聞きたいね、とりあえず。ブツブツブツ。ミカド様は一体どうされたのだ。やはり病が原因なんだろうか。なになに、ミカドさん初めて出てきた。まあ可愛いワンちゃんだこと。さっきの女の人に言ってあげて。怪我らしいって言われたんやで。ワンちゃんも夫の愚痴を聞いてあげてくださいな。夫は最近悩んでばっかりですのよ。え、そうなん。おい犬よ、わしの愚痴を聞いてくれるか。うん、わしはこの西安家の前提、宝の帝に管理として使え、長年帝様のおそばに住まわしていただいているのだが、帝様は突如重い病にかかって床に伏し、これ以来まるで別人のように豹変してしまったのだ。ほう、以前の帝様は決しておごることのない優しき方だったのに、今では屋敷に厳重な警備を敷き、救いを求める民を追い返すありさま。その上、名もない女性を捕らえて牢に入れてるとの噂まであるのだ。え、老いたわしはきっと病が帝様を狂わせているのだ。え、あ、ごめんなさい、もうちょっと飛ばそう。え、え、どういうこと。スサノオの名前出てきて、女の人、屋敷、あ、さっきの屋敷、あの警備中にしてるやつ、あれか。待って、これさ、いけるん、これって。これ叩き場、これいけるんか。え、いける、これ。行けてしまったけど、やっぱ門番いるよな。待って、ねえ、ん、えへ、ねえ、聞いてる。どうしたんだ、職務中に。あのさ、ちょっと聞きたいんだけど、俺たちのご主君様のことどう思う。なんだと。どうも何も、宝の帝様、それはそれは立派な方ではないか。今は原因不明の病に倒れ、そこに伏せておられるが、俺は宝の帝様の一刻も早い回復を望んでいる。それは俺も一緒なんだけどさ。でも原因不明の病とは言うけど、あの霧のうちどう見ても普通じゃないよね。おいおい、この屋敷から出てるってこと。あれ、宝の帝様が倒れてた帝様の部屋から立ち上り始めて、あっという間に都中に広まったんだよ。そしたら今度は都のみんなが苦しみ始めるなんて。ね、ね、あの霧完全に怪しいよね。おお、ものすごい会話聞いてしまった。確かに普通ではない。だが我々が宝の帝様を案じ容体を伺おうにも、厳しく人払いをさせられ、されて医者さえも寄せつけぬ。よって誰にも真相を突き止めることができんのだ。
それから屋敷の牢に娘さんが一人閉じ込められてるでしょ。なんだって言ってたやつか。ごめんなさい。また新しい反応してしまった。あの子何も悪いことしてないのにどうしてあんな目に遭ってるの。かぐや、かぐや、ちょっと待って、ちょっと待って、え、話がついていけん。かぐやってあれじゃん、竹取りの沖縄が言ってたやつじゃん。ちょっと待って、え、捕らえておけと命ゆえ我々も従うほかないのだが、なぜあのような命を帝様は仰せになったのだろう。宝の帝様が病に倒れてから都の様子はすっかり変わってしまった。一体屋敷の奥では何が起こっているのだろうか。おいおい、ここにいるんやぜ。聞いてしまったよ。ここ聞け、話聞ける。あかへんな。あ、狼くん、今ここは近づかない方がいいよ。よくわからないけど、宝の帝様から厳重に警備するよう言われてるんだ。さあ早くお家に帰りな。めっちゃ優しいなこの人。ん、何、まだなんか用。もしかして屋敷の奥で立ち上ってる霧の渦が気になるの。あれは何でもないよ。宝の帝様にそう言えって言われたから、とにかく何でもないよ。さあ早くお家に帰りな。ほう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 、あなたは何と答えます。うぬ、白い狼とは怪しいやつめ。宝の帝様の屋敷に何の用だ。さては帝様が山に倒れてる隙に宝物を盗みに来たな。不届き者め、早くどっかへ消えてしまえ。これ以上ここをうろついていったら食ってしまうぞ。おお、いや、お前のようなまずそうなやつ絶対に食いたくないが。うるさいな。とにかく早くどこかへ消えてしまえ。なんだと、しつこい狼め。宝の帝様の命により、ここは何人たりとも通らせぬぞ。言っておくが、お前のような狼はもちろん蚊一匹通すだけの針の穴ほどの隙間さえないわ。さあ分かったら早くどっかへ消えてしまえ。これだけ厳重な警備をしてやがるた、あの不気味な霧の渦はこの屋敷の奥に間違いねえな。一体宝の帝ってのは何者なんだ。針の穴ね、この右が気になるよな。てかなんかあるでこれ。ん、この妙な札束はなんだ。これもしかして魔除け札。どうやら一枚一枚呪文が書いてあるようだぜ。でもこれは念を込めた術者本人しか操れない類の札だな。俺らたちが持ってても無用の成仏台。でもこれ加えることできるやろ。これもしかしてさっき言ってたつづらお様のやつじゃん。ちょっと待ってくれ。とりあえずあそこも気になるんですが、一回つづら様のとこ行こう。よし、つづら様持ってきましたよ。なんと妖魔との戦いに欠かせぬ我が魔除け札をこの広い都から探し出してきてくれたのか。敵妖魔どもに奪われたものと思っていたが、無事戻って何よりだ。しかし獲物をかき当てるその力はまさしく人知を超えた神なる力。狼よ、そなたアマテラスと言ったな。アマテラス殿、その通力我らのためにぜひ役立ててくれぬか。お、なんだい、やっぱり神頼みかよ。願いというのは他でもない。ふんふん、なんや。貴殿もこれまで見聞きしたようにこの両島原には混乱の渦の中にいる。それも全ては闇より湧き上がる忌まわしき者ども、妖魔軍勢によるものなのだ。ほう、初めて聞きますね。妖魔軍勢。そう、今まで脳で徒党を組んでいた雑魚とは比較にならぬ妖怪が闇の深淵より現れいで、この両島原を跋扈し始めた。神殿にこもられた卑弥呼様に代わり殺生を仰せつかったこのつづらを、いつもなら我が法力を駆使し妖魔など退散せしめるのだが、せしめてくれるのだが、うん、この度は敵の力があまりに強大ゆえ我が法力ではかなわぬのだ。そんな強いの。お頼み申す、今こそ我に力を貸してくれぬか。そりゃ結局卑弥呼に力を貸すことになるのかい。うさんくせえ気が乗らねえな。都の民の中には神殿にこもった卑弥呼さんを悪く言う者もいるが、卑弥呼様はきっと我らのために神の加護を祈っておられるに違いない。しかしいくら卑弥呼様といえど水流を沈め都を払い清めるには
法力を高めるための強力な神器が必要なはず。神器？ほう。それを探すのを手伝ってほしいのだ。ほう。神器ね。そんなん必要なんや。アマテラスの改めて貴殿にお頼み申す。我が願いどうか聞き届けてはくれぬか。とりあえず話を聞くだけ聞く。うん、それな。聞くだけ聞こうか。仕方ねえな。その院に免じて聞いてやるか。こいつをスルーすることに決めた。ボイン。ともかくそなたもこの都に参られた時に見たであろう。この、漁師マハラに入ってすぐの沖合に眠る水流に沈められた宝物船を、あの宝物船は他国との貿易に使われた船で、卑弥呼様が取り寄せた大切な宝物を積んでいた。あ、そうなんや。しかし我が物顔で暴れ回る水流は海を行き交う船を次々に襲い、神器を積んだあの船も港を目前にして沈められてしまったのだ。卑弥呼様がやっとのことで探し当てたその神器、キツネクだ。キツネクだ。ほう。操る者にいかなる妖魔をもほふる力を与えてくれる絶世の宝物で、ほう。この西安京の、いや中津国の国宝となるはずだった。今あの狐くださいこの手にあれば、妖魔の信仰をみすみす許さぬものを。マテルスのあの宝物船に乗り込み、船の積み荷から神器狐くだを探し出すのを手伝ってはくれるのか。ええマジか。ちょっと間違え、本心に乗り込んで宝を探せだ。それは可愛い姉ちゃんのお願いならオイラは断れねえけど、このアマテラス大先生が首を縦に振らねえんじゃどうにも。で、どうなんですか大先生。まあ聞いてあげなあかんねやな、これは。しゃあないな。アマテラス大先生がそう言うんじゃ。何あ、こう、お前今なんて、いや言ってあげるって言ったんやで。おお、アマテラスの地獄に仏とはこのことなり。では早速宝物へ向かいましょうぞと言いたいところだが、三日月の昇る夜が来るまでしばし待たねばなる。三日月方、はあ、あ、三日月が見える夜だけ潮が引く。はい、どういうこと。潮騒駅はホームセンに入るのは容易になるゆえ、三日月によるホームセン領地はおう。ほうほうほう。ああ、うん、宝船のとこやな。え、月見櫓ってどこ。うん、マテレスさん覚えてるようであろ。あのホームセンが競争してる浅瀬は三日月方といって、うん、三日月が見える夜だけ潮が引く。キツネクダが出てきた。ほう、なるほどな。まあ今からホームセンに行かなあかんとは思うんやけども、すいません、一旦ここで区切らさせていただこうかな。ではご視聴ありがとうございました。また次回お願いします。